でも母親としてはやっぱり失格ですよ、うん、もう完全なネグレクトなんですよ。でこのまたおばあちゃんがおばあちゃんなんだよ、うん、でこの子が暴れたり寝なかったりするとすぐ酒飲ましてたんだよ。でそこで精神科のお医者さんに勧められて、その絵画療法、うん、ところがこの人がまたやらかすんですよ。絵描いたりいろんな男と遊んだりしてて、この子完全にほったらかしですよ。さっきも言ったようにこの人も私生児でお母さんと一緒に出てきてるから、うん、ゆとりのとっておばあちゃん、はい、そこに預けっぱ。でこのバラドンって割と最近そのフェミニズム文脈でも画家として再評価が進んでる人なんですよ。そうなんだけど、でも母親としてはやっぱり失格ですよ、うん、もう完全なネグレクトなんですよ。でこのまたおばあちゃんがおばあちゃんなんだよ、うん、でこの子が暴れたり寝なかったりするとすぐ酒飲ましてたんだよ、酒飲ますとすぐ寝ちゃうから飲ませた。おかげでこの子は8歳とも9歳ともやってるんだけど依存症、アルコール依存症なっちゃうんですよ。すごいでしょ、劣悪なネグレクト環境でこの子は育つんですよ。でところがこの人がエリック・サティの次にサティの友達だったお金持ちと今度付き合い始めるんですよ、うん、後にその人と結婚するんだけど、それでサティものすごく傷ついてバラドンとその資産家を呪う曲を作曲しているよその資産家がムージスっていう人なんだけど、その人は結構いい人でゆとり堂の面倒を見てくれてお金出してくれて寄宿学校を入れるんだけども、なんせほらもう依存症だからやっぱりそこも追い出されて、で今度パリの名門のコレージュ・ロダンっていうところに入れたりもするんだけど、すぐ落第して退学になって、でじゃあもう仕事しろって言っていろんなところ紹介するんだけども、どこ10社ぐらい勤めてたけどどこも1ヶ月も持たずに辞めちゃう。でもう酒ばっかり飲んでる。でなんと18歳にして初の強制入院ですよ。でそこで精神科のお医者さんに勧められて、その絵画療法、絵を描きましょうよみたいなことで、それで絵を始めるんですよこの人。だこの人も完全な独学なんですよ。それでパリの近郊のモンマニっていうちょっと郊外に引っ越して、そこで絵でも描いてお酒控えていきましょうよみたいなことで描き始めるんですよね。それがまあモンマニ時代ですね。こんな絵を描いてるんですよ。まあ素人にしてはうまいんですよ。だからやっぱりこの遺伝なのかなっていうのもあるんですけども、これそれほどでもないんだけど、この時代の特徴は枝なんだよ。ルソーと同じようにやたら枝を一生懸命描いてる作品が多い。でまあだんだんちょっとよくはなってきてたんですよ。ところがこの人がまたやらかすんですよ。1904年だからゆとり堂が21歳の時かな、なんとこの息子のゆとり堂よりも3歳も若い当時18歳の自称画家自称画家のアンドレ・ユッテルっていう人を愛人にしちゃって、さっきの資産家と結婚してるんだよその時。自分より21歳も下で自分の息子より3歳も若いアンドレ・ユッテルっていうのと付き合い始めちゃうんですよ。でこの子はやっぱりネグレクトされて育ってんだけど、このネグレクト児童にありがちな逆に母親から離れられないある種のマザコンになるんだよねこの人生涯、うん、お母さんすぐどっか行っちゃうじゃない、うん、だからいてほしい、要するにかまってちゃんになるじゃない、だからその暴れたりとかさ、うん、もうするんだけどさ、でそういう関係ずっと続いてると逆に離れられなくなっちゃうっていうのがあって、うん、この子はそれなんだよね、うん、でそういう関係なのに自分より若いやつ来たよみたいな、さすがにそれはないよ母ちゃんみたいなのがあって、でまた飲み始めちゃうんですよ、うん、で悪いことにですね、ちょうどその頃モンマルトルが観光名所になってくるわけですよ、うん、いろんなアーティストが住んで、それでロートレックの回で言ったけど風車小屋だったところがほらキャバレーになったり、うん、ムーラン・ルージュとか、
その89年のパリ万博以降世界から観光客が来るんですよ、うん、そうするとこういう絵が絵はがき代わりにお土産として売れるようになったんですよ、うん、これ今でもモンマルトル行くといるんですよ。もういかにもモンマルトルなこういう風景描いてせいぜい1万円ぐらいで売ってるんで、いっぱいあるよモンマルトル行くと今でも。多分父が買ってきたの家にあります。父買ってきた、父買ってきたかモンマルトルって言ってた気がする。こんな感じだろ、はい、買わされちゃった父今でもいっぱいあるんだよ。だからこれ結局さ、絵はがきを見て描いたってさっき言ったけど、絵はがきがあるってことは観光名所ってことだよね。でだからこの絵はがきを買う、まあ、何倍かの値段でパリの画家が描いた油絵が買えるんだったら安いもんじゃないかがあるじゃない。でお土産に買って帰ろう、では団地みたいに家に飾ろうってな、売れ始めたんだよ。でこれが良くなかったんだよ。それで飲み始めちゃうんだよ。それでバイバイ書き始める。だから本来この人はアルコール依存症を治すために絵を描き始めたのに、その絵で逆にお酒を飲み始めちゃうんだよ。でそれまた悪いことに仲間ができるんだよね。でそれが有名なアメデオ・モディリアーニっていう人なんだよ。モディリアーニと2人でもうその観光客に絵売っちゃ酒飲んで暴れて捕まるっていうのを始めちゃうんですよ、うん、それでモディリアーニと二人でも年がら年中酔っ払って そこら中で寝たりしてるじゃない、うん、だからもう近所の悪ガキの間で有名になっちゃって、うん、石投げられたり、うん、ゴッホみたいにさいじられたり、悪ガキにいじられ始めちゃうんだよ、うん、それでもう外で描いてられないって言って、絵描き見て描いた方が手っ取り早いぞみたいな感じでバリバリ絵描き見て描き始めるんですよ、うん、で1907年にはなんと1年に600枚描いたって1日1枚以上、まあ、昼過ぎぐらいに起きてさ油絵1枚描いてさ何日か前に描いて乾いたやつ売りに行ってその金でその晩飲んでみたいな、そんな暮らしですよ。でその2年後、うん、1909年にはいやこれ目をつけてあいつの絵売れるなって、で、まあ、画商ですよね、うん、お前うちと専属契約しないみたいなところも出てきたんですよ、うん、でいいっすよって言って、なんせほらあれだからいいっすよって言っといて専属契約って言っといて他でも売っちゃうんだけどその画商と契約したり、でサロンドートンヌっていうマティスやなんかが出してたあて、なんかここちょっと一応審査があるんだけど、そこに作品が展示されたりもし始めるんですよ、うん、でやっと運が向いてきたなと思ったんですけども、そんなタイミングで例のお母さんがゆとりの3歳下のやつと結婚した、面倒見てくれた資産家と別れて、それでまたこの人わーっつって、もうそれでうち行くとそいついるから、うん、もううちにも帰れないっつって毎日酒場に泊まったりなんかして、でいろんな酒場出禁になって、それで飲んじゃうガキで軽犯罪やるから逮捕されて、で警察でこいつダメだって強制入院させられて、でまたそこ脱走したりしてまた捕まったみたいな、そんなことを繰り返し、でそんな中でもとにかくお酒の飲むお金が欲しいからっていうんで書き続けたんですよ。というわけで山田五郎大人の教養講座をお送りしてまいりましたが、いかがでしたでしょうか。皆様の暮らしに潤いをというようなことで始められた番組っていうか YouTube らしいんでですね、皆さんの暮らしがちょっとでも潤ったなと、ちょっとでいいですよ、湿度にして 1% ぐらいとでも潤ったなと思われた方はですね、ぜひチャンネル登録をしていただけると我々の暮らしもちょっと潤うということなんでよろしくお願いいたします